緊急地震速報。福島で地震、予想震度0。福島県沖、マグニチュード 3.5、最大震度2。福島県沖、マグニチュード 3.5、最大震度2。第3波受震。震央。福島県沖。深さ 40km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は20秒以下。震度1、岩手、山形、宮城、福島。最大震度1の地震が発生しました。